モノリス。それは突如現れ、私たちとこの星を襲った。巨大なもので500メートルを超えるそれは、世界各地に存在し、出現してから7年もの間、一度も動いていない。しかしそれらはただそこにあるだけで、私たちに多大なる被害をもたらすことになった。モノリスの周囲では金属が命を宿したように意志を持って動き出し、人命を脅かしていた。その目的は未だ不明である。私たちはその脅威に立ち向かうべく日々訓練に明け暮れていた。お疲れ様でした、マスター。今回のリザルトです。フルスコア、相変わらず優秀ですね。ですが今日は昨日より攻撃に対する反応が少し遅れていました。何かあったのでしょうか。朝食もあまり量を食べなかったようですし、体調が優れないのですが、もしかして他の仲間たちは前線で戦っているのに自分だけ留守番なのを気にしているのですか。ああもううるさい。だいたいこのマイルだってあんたが口立ちしなきゃ被弾なんてしなかったんだから。初めての実戦だったのに。何？なんでこんなに近くに反応が。マスター、このままでは市街地にまで被害が出てしまいます。分かってる、なんとかして止めなきゃ。マスター、行動を確認、発進シークエンスに入ります。そのマスターって呼ぶのやめて。領域内にマグファージを捕捉しました。いた、あいつらだ。敵、形態変化、銃撃に注意してください。もう、セバスはちょっと黙ってて。
どう？ちゃんとやれたでしょ？セバス、ごめん、迷惑かけちゃったけど、もう一度一緒に戦ってくれる？アリサ、私は疑似人格マシンインターフェース、あなたの忠実なアシスタントです。うん、それじゃあサポートよろしく。承知しました。デュアルシステム起動、システム通常モードからリンクモードへ移行します。行くよ、セバス。はい、アリサ。